釣りに向かってます。今この時間が朝の3時42分です。木更津のですね沖堤防というところに、行こうと思ってます。で釣りはですねよくというかここ最近始めてですね何度も行ってるんですけど、なんか今年はいまいちアジのがあまり釣れなくて、何回か行ってても全然良くないということなんで、時期も10月にも入るというところなので、そろそろいい時期だと思ってやってきましたというか、向かってます。
に戻ってまいりました。そうですね、そこそこアジとサバですかね。サバが釣れて数が釣れてます。サイズはちょっとちっちゃめだけど、まあ、なめろうとかにはできるかなっていうぐらいのサイズですかね。